美味しかった。父ちゃんも自分のご飯をよしかな。どうも、ブヒケンです。そしてちまびっちです。今から、朝食の時間なんですけど、ちまびっちはもう自分のご飯を食べてね、ここにスタンバイですよ。なぜかというとね、大体私いつも朝ごはんを晴れてるから、ここでね、家庭菜園の世話をしながらですよっていうか、パケ盆栽の世話をしながらね、ここで朝ごはん軽くパパッと済ませるんですが、もうね、もらう気満々なんですよ。今日もパン食うの？あ、焼けた。ちょっと待ってて。やっと朝ごはんの用意が完了しました。さあ、今日も野菜たちに、果物たちに、苔たちに喋りかけながら朝ごはんを食べようと思います。大体ね、朝ごはんだったらね、パン焼いてね、インスタントのコーンスープと青汁飲んで、終わりですね、朝のね。もう作るのがめんどくさいって感じ。そして今日はね、チマビッチにまた新しい薬を飲ませなきゃならないんで、朝ごはん食べながらチマビッチに薬を何とか飲ませるようにします。食べるかな。そして横を見るとダーンまだ眠いんじゃないのチマ。パン食うの？よいしょ。よいしょ。はい、すっきり？かわいいね。おしわりはちま、おしわり。映ってるの？あ、落ちちゃった。落ちちゃった。はい。そしてこのパンに薬をくるんで、よいしょ。はい、ちまパンだよ。おいちね。おいちね。おいち。よし。うまい。よいしょ。ほい。おいしい？ちま、点目ついてる。めんめ。はい、気持ちいいやらして。へい。あら、そうないね。待て。めん取れた。めん。待ってね。
よし、全部飲んだな。よし、ちょっと待ってね。青汁がうまい。よいしょ、よいしょ。うん、今なんかこう焦げがすごいぞ、お焦げが。あとでね、そうか、もう毛が生え変わる。これか、そうだよな、もう寒いもんな。待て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 よ、待て待て。あ近く寄りすぎちゃったね待って、できない目ついてるついてる、ほらこう、ういうい、目がついてるよ。ちょ、待って、うい、はい、いいね。今日もお仕事頑張んないとね、ちまちゃん。待て、よしそう、よいしょ。最後ね、最後ね、最後終わりよ。はい、終わり。ごったまだやん。はい、よいしょ。うわー、部屋汚ねえな。最近忙しくてね、掃除できてないんですよ。今度のお休みの日はお掃除の日ですね、ちまちゃん。美味しかったか？もしかおいそう、そしてね、朝ごはん食べ終わったらね、この子たちにお水をあげて、で用意をして島のお散歩に行きます。この辺はね、なんだろう、コケテラリウム水槽用の木材とか、流木かのね、ストック。お、珍しくベランダまで出てきた。おい、いつも食べ終わるとまた寝に行くのに、お前も最近カメラを意識しだしてるな。おこげがすごいな、おこげが。おいねえ、今ちゃん、ほら、こうもっと固まって抜けたとこあったな。よし、いろいろブラッシングしてやるわ。出るんですね、また。